こんにちは、サッカー塾の久保です。メッセージをいただきましてね、ちょっとプライバシーに配慮しながら相談を読まさせてもらいます。先日、とあるセミナーに参加しました。そこはですね、小さいお子さんを連れてきてもいいですよということで、この方はシングルマザーなんでね、2歳のお子さんを会場に連れて行ってそのセミナーを受けたそうなんですよ。そうすると、その2歳のね、お子さんがセミナーの途中で、こうなんかそう叫び出したらしいんですよね、わーって感じでね、それでもう収拾つかなくなっちゃって、でお母さんもね一生懸命抑えようとしたんですけども、そこでセミナーの講師が、すいません、他の方の迷惑になるんで出て行ってもらえますかみたいなことをね言われたそうなんですよ。まあ出て行けとは言わなかったんですけども、ご退出お願いしますみたいな感じ言われたらしいんですよね。それでそのお母さんはそのセミナーすごく楽しみにしてたんですけども、もうしょうがないかなと思って出て行ったんですけども、やっぱり子供連れていくべきじゃなかったんでしょうかっていうことでね、ご相談いただいたんですよ。でこれ事前に2歳の子供が行きますけど大丈夫ですかってことを問い合わせて、いいですよと、いろんな事情があると思いますんでお連れくださいみたいなことで許可はいただいたらしいんですよ、セミナーの講師の方にね。で質問は、久保さんも講師を長い間されてると思いますけども、こういう状況が起きた時はどういうふうにされますかってことなんですよ。これ非常に単純でですね、2歳の子供が来るってことはどんなことが起きるかってことはね、当たり前のように想定できるわけですよね。だからそのわーっと叫び出すことも当たり前にあるわけじゃないですか。でセミナー講師が打つ手がないからって言って退出させるっていう判断をするのは、結局はその状況に合わせた処理能力がない講師ってことになりますね。人のことはあまり責めたくないんですけども、それはね、1歳2歳のお子さんがいらっしゃって、お母さんがこう抱えながらね、いつ暴れ出すか分かんないし、いつおしめ変えることになるか分かんないし、いつね退屈になって騒ぎ出すか分かんないわけじゃないですか。そんなことは当たり前なわけですよ。でそこにね、セミナー講師の方が遭遇したからといって、つまみ出すっていう表現は適当じゃないかもしれませんけども、なんかその問題を排除しちゃうっていうのはないかなと思います。しかも来ても OK ですよって言われてたわけじゃないですか。もうちょっと頭使わないといけんですよ、この人はね。あとお母さんね、皆さんのことを気遣って出て行っちゃったっていうのは、そうなのかもしれませんけども、やっぱりね、そのセミナーを受ける権利を持ってるわけですよね。で2歳ぐらいのお子さんだったら周りの環境に合わせて自分を我慢するっていうことはできないわけじゃないですか。そういうのも込みでお母さん相談されたと思うんですけども、ちょっとこのセミナー講師の方には限度がなかったかなと思いますね。相手はね2歳ですからね。こんな2歳程度の子供がさばけなくて何がさばけるんだと思いますよ。厄介な問題は実はこういう子供じゃなくて、やっぱり20、30過ぎたね、いい大人の方にあるんですよ。言葉も通じるし、理解力もあるし、判断力もあるし、経験もしてるのに全く物事が通じないですよね。それに比べたらね、2歳の子がやる揉め事なんてもう知れてるわけですよね。大したことできないわけですから。ちょっとね、セミナーにそういうお子さん連れのお母さんが来たところで、裁けないっていう講師はもうそのセミナーの限界なんでしょう。だから私の場合はね、でそういう子を受け入れるような係員を用意しておくとかね、そういう時にはお子さんをお任せいただけるように別室を用意しておくとかってことをして、お子さんの来場 OK ですよっていうふうに許可を出しますし、それができないんだったら私の力ではちょっと不測の事態に備えられませんので別の機会にさせてもらえますかとか、今だったらオンラインでいかがでしょうかとか、動画を送りますんでそちらの方でお話聞いてくださいみたいな感じで、せっかく参加されたねそのお母さんが嫌な思いをして帰ることのないように、まるでね子供がいたからできなかったみたいな状態を絶対感じさせちゃいけないですよね。子供は分かんないかもしれませんけども、ああこの子がいなければみたいにお母さん一瞬思ったでしょ。で会場の人も思ったかもしれないですよ。生まれてきた生命に対してそれはないよねって感じですよね。そんなとこですかね、私はね思うのは。これね、別のところからもね、同じようなことが言われてたんですよ。なんかその、
人権問題、差別に発展したと。お母さんとお子様に差別が発生、信じられない、こんなことが未だに起きているということで、これはね、友人のクリエイターからとんでもない話を聞きました。私も女性として、いや人間として許されないと感じたので書かせていただきますと。このご家族は私も長いことお付き合いさせてと、まあ、下りがいろいろあって、ご家族、旦那さん、奥さん、お子様2歳がある居住コミュニティの会合に参加した際、お子様が少し喋ってしまった時点でその会議から出ていけ、退出しろと言われたものであるということでございますね。あの2歳の子供が急に喋り出すとかね、急に泣き出すとか暴れ出すとか当たり前にあるんで、そんなことも予測できない人間がね、この世の中に大人として存在してるってことの方が私は疑問だし問題だと思いますけどもね。いつからこんな心の狭い、ね、人がこの矢に放たれちゃったんでしょうかということですね。もっと私の方が心が狭いですけどね。まあ無力なお子さんには寛大でいてほしいなと思いますね。はい、以上でございます。